第一大満大吉、皆と俺の心を一つにし行こう。愛とは何か、今日はお二人に学んでいただきましょう。人間は甘ったるい愛を知りたくもないのね。わからないね。どうしてそんな無駄なことをするの？私でよい。お姉ちゃん、こっちこっち。早く敵をやっつけに行こうよ。消去、一人で行くのは危ないわ。私も一緒に。みんなを守りたいから、私負けません。打ち取った。姉妹愛に満ちた戦でしたね。私にも弟がいますが、可愛いものです。ただの馴れ合いにしか見えない。しかも我らに負けておる。何でも愛を示す戦士なの兼継。ならば我らの友情、我らの愛、この戦に示し刻みつけるのみだ。愛を知らぬ不憫な者たちよ、この私が愛ある戦を見せてやろう。派手に行こうか。押し疲れた。
腰使う。ああ、そのまま負けではない。敵将打ち取った。わあ、立派な武器。自ら藩となり気概を示す姿勢、素敵です。やかましい印象しか残らなかった。こんな友情、こちらから願い下げだ。上昇の期待に応えねばならない。今こそ修行の成果を示す時。まだまだ、ここで倒れては上昇に合わせる顔がない。
まだまだ。ここで倒れては競争に合わせる顔がない。残念ながら師匠以下の石だ。さあ共に参ろう。二人で挑めばいかなる困難でも乗り切れる。はい、玄徳様、二人一緒ならどこまでも前に進める。もし私の知略に勝てるとお思いか。We'll be right back.
私の知略に勝てるとお思いか。Yeah!
本気で行くわよ。僕をこんなに襲わせるのは意外だな。我が子の成長が乱れて感無量だ。最後にこの攻撃をしのいでみせよう。僕をこんなに押すやつがいるんだ。意外だな。僕を助けに来たの。愛というやつか。二人で盛り上がっているようにしか見えない。にしたが、この戦場には様々な愛が入り乱れている。さらにもう一つ愛を投じてみようか。はい、元近様。私たちの音色で戦場を彩りましょう。私でよいか。その首いただいた。少し疲れた。ああ、少し疲れた。私に触れるな。愛は魂を震わせる力。
すさんだ戦場に愛を奏でよう。誠実にな。愛なくして美しい音は奏でられません。私の旋律でそれを感じていただければ。たとえお前が影すら失おう、お前が奏でる愛は奴らの魂に響いている。元近さん、この命ある限り愛の旋律を奏でましょう。誠実に。私に何を期待している。僕を助けに来たの。のような音楽、それは愛と呼んで差し支えないでしょう。ふーん、なかなかだね。同感だね。ホーセン様、私はお役に立てているでしょうか。少佐、お前は何もする必要はない。ただ俺のそばに、それだけで十分。お前がそばにいれば誰にも負けん。敵に叩き潰してやる。ホーセン様のため、私も闇に舞いましょう。僕を助けに来たの。なんとか押し付かれた。そのようなあら、救援ですか。上に立つ者自ら愛を示しているのですね。まあ、見事なだけ。自ら艦となる気持ちを示す。
私に何を期待している。出直しましょう。敵将を討ち取った。なるほど、大したものだな。信念に裏打ちされた人ならではの強さ。面白いね。愛にあふれる良い戦でした。綾の思い皆に伝えられたようです。よかった、勝てたようだ。